だからです。たった一冊の本に出会って私はもうすぐに脚本に着手しました。いかに出会いというものが大事か。人と人の出会いはもちろんです。一編の詩、一冊の本、その出会いから己の生き方、お前明日はないよと、今日今決断しろ。この一冊の本が私に語りかけ叫び続けたのをどうこの薄い胸で受け止めたか。この気持ちを汲んで映像に焼き付けてくれた原村雅樹監督をご紹介申し上げます。約15分ぐらいでこの映画に関わった思いも、それからご自分が農に農業の世界で命を預かる人々の苦悩とともに可能性について追求しておられますので、その一端をご披露していただこうかと思います。原村監督どうぞ。